りはもう寝たんすかね。誰も焚き火してないっすね。見えないだけかな。
なんか決まんないですね。あっちあっちあっち。どんどん薪を消費して、こうか。
じゃあね、あとカメラのバッテリーが15分しかないんで、2日目の夜はこんな感じで終わっときますか。このバッテリーなくなったらあともうないんでね、あと寝てる時に充電して明日の分確保するしかないですね。はい。ではあとは焚き火をまったりして寝ます。はい。ではおやすみなさい。